海外旅行へはオラフライの eSIM が非常に便利です。オラフライとは世界200カ所以上のエリアで利用ができるデータ通信専門の eSIM 会社です。なんといっても使いやすさと利用可能エリアのカバー率の広さが非常に人気があり、私も愛用しております。先日韓国のプサンに出かけたのですが、わずか2日の滞在ではありましたが、滞在日数に合わせてプランが選べ、高速インターネットがデータ無制限で利用することができ、非常に便利でした。そもそも eSIM って何？使ったことがないという方がまだおられるかと思います。 SIM カードとはサブスクライバーアイデンティティモジュールの略で、日本語で直訳すると加入者識別装置というちょっとおかしな日本語になります。通常スマートフォンでインターネットを利用する場合、今お話しした物理的な SIM カードをスマートフォンに挿入して、ご自身のデバイスでプロファイルを設定し使うことになります。しかしこの作業が非常にめんどくさい。現地で SIM カードを買いに行く手間や設定する時間がもったいないです。しかし eSIM ならこの手間が全て省けて超簡単に設定ができます。まずはオラフライ購入サイトで行き先を検索、プランを選んで購入してください。支払いはクレカや電子マネーが使えて非常に便利です。するとオラフライからメールが届きます。そのメールに設定用の QR が表示されているので、その QR をタップしてください。すると eSIM を追加という選択肢が出るので選択してください。設定はすぐ終わるので、完了したらこれで終わり。あとは現地に着いたらデータローミングを有効に切り替えたら即開通します。この作業は日本にいる時からもできるので、1秒でも現地で無駄に過ごしたくない人にとっては最適です。詳しくは概要欄にリンクがあります。リンクからの購入で 5% 割引もあります。ぜひオラフライをよろしくお願いします。皆様おはようございます。本日は2024年の11月の20日です。今朝4時25分。かなり早いんですが、昨日ですね、ポーランドワルシャワから移動してきて、ヒースロー空港の、中にある今ホテルにいるんですが、これからチェックインしてですね、日本に帰ります。今回のお話はこちらのロンドンヒースロー空港から東京の羽田空港に帰るお話です。今日は私にとって特別な日でございまして、長年たくさん飛行機に乗ってきましたが、今日のフライトは人生初の JAL 長距離国際線のビジネスクラスに乗る日でございます。意外にも私は一度も日本航空のビジネスクラスに乗ったことがなくて、今日が初めてになります。羽田ロンドン便は JAL 国際線の中でも花形路線と言われ、ロンドンから東京までダイレクトに向かいます。ちなみに値段なんですが、非常に高くて片道80万円近くします。もちろん私のような貧乏人はそう簡単に手が出せる代物ではないのですが、先日ハワイアン航空のバイマイルキャンペーンで通常の半額でマイルを買える時がありまして、その時に購入したマイルをアラスカ航空に等価で移行し、この JAL 便を7万マイルで予約しました。ハワイアン航空のマイルを10万マイルで19万円ほどで購入したので、ざっくり計算ですが、今回の航空券費用はおよそ13万円ちょっとで乗れます。JAL 公式で買う価格の6分の1ぐらいの費用です。運よく空席があったので即予約しました。それでは私の人生で初めての日本航空ビジネスクラスの旅の様子をご覧ください。いやー、結構ね、この日を楽しみにしてた部分もあります。日本まで14時間 JAL のビジネスクラスで、満喫しながら帰れるのはちょっと嬉しいですね。まあでも14時間乗りたくはないですけどね。ということでチェックアウト完了いたしました。ヒースロー空港の第4ターミナル、そこに直結している IHG のホリデーインが、そちらに昨日ねチェックインして、もう早々にもう寝るだけでしたけど、はい、チェックアウトしました。じゃあターミナルに行きましょう。とりあえずターミナル4に行って、JAL のターミナル3に移動します。なんかね、鉄道で行かないといけなくて、シャトルバスみたいにないんだよね。でホテルからタクシーで行くという手段もあるんですけど、今値段見たら6000円ぐらいしたターミナル移動の短い区間でも6000円はちょっと高いな。なんでとりあえず始発が5時20分ぐらいなんで、それで電車乗って移動します。本当はもっと早く行きたいけど、めちゃくちゃ寒いですね。今気温マイナス1度とか2度ぐらいだと思いますけど、
まだ電車空いてないですね。皆さん待ってますね。前回の動画でも乗りましたけど、ターミナル間移動なら無料なんですよね。ちなみにヒースロー空港ね、黙々情報としては、こんな感じでアウトサイドの入り口の近くとかに喫煙所があります。空港の中で吸えるかどうかちょっと把握してないんで、知ってる人いたらコメントよろしくお願いします。中入ってみて吸えるかどうか、ちょっと調べないといけない。多分なんか吸えなさそうな気がするな。吸えるんかな。あとこのシャトルバスがね、第3ターミナルのやつないんだよね。第2第3がなぜか T4 と T5 だけばっかだから電車で行くんですけどね。それではシャッターが開きました。電車まであと20分ありますね。だいぶ待たないといけないと言いましたが、今もう電車来ましたね。発車するまで多分20分ぐらい、車内で待つんでしょうね。その方がいいや、あったかいから。とりあえずめっちゃお腹が今空いてます。もう何も食べずに来ました。昨日ね、ホテル着いてからも晩ご飯フィッシュ&チップスだけで我慢したんで、なんかちゃんとしたもの食べたいですね。飛行機好きの、方、JAL 好きの方から聞いたら、この国際線の中で JAL のね、ロンドン便に関しては、あとニューヨークもそうかな、かなり気合入ってると、機内食なんで聞いたんで、和食がおすすめだよと言われましたんで、この1週間以上ね、一切日本食食べずにやってきたんで、もちろん和食で行きたいと思います。で、座席がね、真ん中しかなかったんだよね。窓側取れなかったんで、ただワンチャンチェックインの時に空いてるか聞いて、できるんであれば窓側にしたいなと思ってます。なんで早くチェックインしたいんですけど、多分もう始まってんだよね。だからちょっとこの電車が始発が遅いのちょっと知らなかったんで、タクシーでそのために6000円払って行ってもいいかなって思ったけどやめました。Abbey Wood via Heathrow Terminals 2 and 3. Welcome aboard this Elizabeth Line Heathrow Express service. Thank you. ということで到着しました。ここから結構まだ遠いんだよね。歩かないといけないですよね。この第3ターミナル、昨日到着したとこですね。なんかラブホみたいなエロい感じのあれですけど、すごいね。はい、ありました。 JAL C カウンターですね。行きましょう。あそこに黙々所があります。はい、入り口入ってすぐでした。一番特等席だよし、やりました。ここですね。はい、 JAL のチェックインカウンター、結構混んでますけどビジネスは並ばなくてよかった。嬉しい。日本に帰れる。ということでチェックインの方完了いたしました。ただね、残念なことにやっぱりね、窓側ダメでした。はい、ブロックシートがあって、でそれ聞いてくれたんですけど、多分ね、所詮サファイアじゃダメなんですよね。すごい丁寧に確認してくれたんですけど、ちょっとブロックシート開放できないみたいな感じでした。はい、空いてるんでしょうね、きっとね。だけどダメでした。はい、通路側になりました。他の人が抑えてるかもしれない。ということでこれで終わりなんで、今から出国して、ラウンジ行きましょうか。ブリティッシュのラウンジに行けるみたいですね。はい、いやー、日本に帰りますよ。ヨーロッパからね、日系のエアラインでね、日本に帰るってことしたことなかったんですよね。経由とか外資系ばっか乗ってたんで、超楽しみ。とりあえず今から出国と保安検査行きます。ファストトラックがね、使えるみたいなんで素晴らしい。いやー、今回の旅は一生の思い出になりますね。ウクライナに行ったっていうのもあるんで。ということでセキュリティチェック終わりました。出国ってないんかな、あるんかな。
よく分かってないです。はいこの後あるのかもしれない。で今からラウンジに行きます。ブリティッシュエアウェイズの、拠点のラウンジなんで、結構いいんじゃないですかね。イギリスそんなにご飯は美味しくないと思うけど、さすがヒースローですね。ハイブランドがこんな浅くからガンガンやってます。買ってる人がいるってのはすごくないですか。俺空港で30万とか40万のブランドバッグをとか、あと時計とか買ってる人、どういう感覚なんだろう。なんか金が有り余ってたら、ついでに買っとこうかみたいになるんかな。これですね、ラウンジ F ブリティッシュ。ここにも書いてあるわ、JALラウンジって。初めて入る。あっさりと入れました。シャワーもありますね。喫煙所は多分ないんだよな、きっと。広いね。いいラウンジだ。食べ物もいっぱいありますわ。こんな感じですね。結局同じなんだよな、どこ行っても。パン、ハム、チーズね、こんな感じで。あとブレイクファストメニューか。朝ごはんこんな感じで持ってきました。結局ねこんな感じなんですよ。マッシュルームとハムとポテトとソーセージでパンでしょ。これも食べない方がいいかもしれないけど、ちょっとさすがに今お腹空いてるんで食べちゃいます。機内でも今回はちょっとがっつりがっつりっていうか普通に食べたいと思ってますけど。でオレンジジュース、これはうまそう。生搾りと男は黙って炭酸水持ってきました。いや結構スムーズですね。ちょうど1杯分だ。それじゃいただきます。ソーセージはでかいですね。うまそう。美味しいけどそれなりですよ。はっきり言ってもう食べ飽きましただいたい朝もソーセージかハムかチーズかなんで、そろそろね和食とか焼肉とか寿司が食べたいわ。このターミナル3は日本人の人多めですね。一気に増えました。もちろん JAL 便が出てるっていうのもあるし、ブリティッシュの方の東京便もありますよね。なんで今ラウンジの中何人か日本のパスポート持ってる人たちがいて、大体皆さんビジネスクラスなんですね。エコノミーの方のチェックインカウンターよりもビジネスの方が日本人の人多かったです。もちろん外国人の人もいますけど、やっぱり出張で来てる人とか、イギリスに住んでるような人、今日お金ありますよね。だから皆さんビジネスで帰るんですね。ということでちょっと早いですけど、もうゲートに行きます。ラウンジ行ってもねやることないんですよね。JAL の羽田行きまだねゲートが決まらないみたいで、それだったらラウンジにいればよかったなって気もしますけど、ちょっとね残念だったのはやっぱりタバコ吸えないらしいですね。ヒースローは外だけ、1回もう制限エリア入っちゃうと吸えないということで、いやーなんかヨーロッパとしては珍しいね。大体ヨーロッパはどこでも吸える気がするけど、イギリス厳しいんだ。ちょっともっと吸っとけばよかったな。ここから14時間以上吸えないからね。ゲートが決まりました。8時35分発東京羽田行き、18番ゲートですね。いやー帰れますよ。久しぶりに飛行機乗るのがワクワクするな。いやでもタバコ吸いたいな。あと機内で好きな時に食べれるアラカルトも結構楽しみですね。こちらですね。行きましょう。それでこちらの飛行機ですね。787ダッシュ、8ですね。8なんでちょっとちっちゃいんですよね今回ね。モルドバからウクライナに入って、ポーランドに抜けるという、結構ねあまり普通の人がやらないリスクのある移動をしてきたんで、そこへ来てこの我らが日本の JAL に乗って
無事乗ってね日本に帰れるっていうこのなんか感覚がじんときますね。なんか嬉しいっすわ自分でね行ったからね、連れてかれたわけじゃないんでね、別に自分で行ったんですけど、なんかそういう気持ちで今搭乗前の、はい、なんかちょっとしんみりしてます。東京羽田行き8時35分発42便の飛行機へのご案内は18番搭乗口にて。ということで間もなくですね、搭乗開始です。14時間のフライト、はい、楽しみたいと思います。イギリスって出国審査ないんですね。それ知らなかった。保安検査のとこで完結するみたいな、アメリカと一緒なんですね。なんでスタンプも今回1回もないですし、入るときは自動化ゲートだったんですごいあっさりで並ぶこともなく、ファストレーン使ったっていうのもありますけど楽でいいですね。それでは間もなく搭乗開始です。いやもう日本語が嬉しいですね。2便がグループ1のお客様を飛行機へご案内いたします。どうぞ18番搭乗口よりご搭乗ください。ということで搭乗開始です。おはようございます。奥ですね。はい。はい、こんにちは。やったー、ビジネスだ。はい。ということで機内に入りました。今回ちょっと窓側でないんでここなんですけど、すいません。景色は多分撮ることはできないです。お許しください。で、もう座席にはこんな感じでスリッパ、アメニティなどなど、お水もある。はい、素晴らしい。いやめちゃくちゃ広いわ。この前が長いですね。スカイスイート、3でしたっけ。かなり長いですね。足が伸ばせます。横幅はそんな広くはないけど、今 ANA のスタッカードと同じぐらいですかね。 USB も全部あるし、あと Wi-Fi も使えるし、文句ないです。787のダッシュ8ですね。びっくりしたのがこの置いてあるこのお水、なんか良さそうな水なんですけど、ちゃんとキンキンに冷えてる。あとですね、私の前にいるかなり体格の大きい外国人の人が無理やりなんかね、ドアというか荷棚の扉というか蓋を閉めたせいで、蓋が今ね壊れたんですよね。半分ぐらい問題が起きてます。ということで今ウェルカムドリンクオレンジもらいました。ANA と同じくプラコップなんですね。はい、JAL はガラスのねコップで来るって聞いてたけど、これプラスチックですね。もうすでに座席の座り心地がいいのと、もうなんか日本だなって感じがして眠くなってきました。あとね、個人的に思ったこと、これ正しいかどうかわかんないんだけど、 ANA のねビジネスクラスより通路が広い気がしますね。ここのその分席の幅はもしかしたら同じぐらいかちょっと狭いかもしれないですけど、通路広いのいいですね。レジでの内容をお締めください。The door is now closed. We will depart once all passengers are seated. Please fasten your seatbelt tight and low, ensuring it is not twisted. 業務連絡です。客室乗務員はドアモードをオートマティックに変更し、走行確認してください。ということでドアが閉まりました。もうなんかちょっと泣きそうです。ウクライナからよくここまで来たなと自分でも今思ってます。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空をご利用くださいまして誠にありがとうございます。この便は日本航空42便、ブリティッシュエアウェイズ、イベリア航空とのコードシェア便でございます。本日は前線の影響でところどころ揺れが予想されております。で今ね、食事のメニューとか飲み物のメニューをもらったんですけど、すごいいっぱいありますね。ちょっと私毎回お酒は分かってないんですけども、シャンパンとかもあります。According to the latest information, we may have some turbulence and routes. あやたかとかもありますね。 May we remind you 体健やか茶もありますね。 or other devices that have いい been ですね。あとスカイタイム。 in the zone.
いや体健やかちゃんもらおうかな。で今回ね、先ほども言いましたけど和食にしようと思ってます。こんな感じですね。もうステーキは結構食べたんで和食一択でいきます。搭乗ありがとうございます。 Welcome on board. 安全について説明しますので必ずご覧ください。 Please watch this safety video and familiarize yourself with JAL の安全ビデオはもうずっと変わらないですね。自分が初めて JGC 修行やった時から変わってないからもう3年とか4年ぐらい一緒じゃないですかね。さすがロンドン便ということでアラカルトメ In ニュ case ー of が emergency, please すご follow い our 充実してます instructions. ね。ちょっと遅れてますけど今ようやく飛行機が動き出しました。でチーフパーソンの人が挨拶に来てくれました。はい、ウクライナから来ましたと言ったら驚いてました。際にはご自身のマスクを外し酸素マスクを直接皆様にご案内いたします。この飛行機は間もなく離陸いたします。シートベルトを腰の低い位置で緩みねじれのないようお締めください。ということで今離陸して10分ぐらいが経ってシートベルトサインが消えました。こう隣の壁ができたんでかなり個室感がありますね。でもうすぐに機内食のサービスが、始まるみたいですね。 JAL の機内 Wi-Fi って無料じゃなかったんでしたっけ。なんか1時間は無料だけどそれ以外は有料なんですね。あれなんかジップエアだけかな。ANA が無料になったんでしたっけ。 JAL はなってないんだ。どうしようかな。もう全部買おうかな。 JAL カード価格だとちょっと安いですね。それで今機内サービスが始まりましておしぼりが来ました。で飲み物今頼んで、スパークリングワインのノンアルコールがあるって言ったんでそれとあとスカイタイムを頼みました。で食事は和食をオーダーしました。ということでテーブルクロスが引かれました。はい、でドリンクはスカイタイムとこのゼロあとはノンアルコールスパークリングワイン。これ初めて飲むかもしれない。日本のやつですね。オピアっていうオピアスパークリングシャルドネなんちゃらってやつですね。あとはナッツとドライトマトとオリーブとなんかおしゃれなやつです。はい、ナッツは冷たいですね。はい、じゃあいただきます。ノンアルコールスパークリングワイン結構美味しいですね。普通にジュースですね。はい、スカイタイムもキンキンに冷えてて美味しいです。普通のナッツかなと思ったんですけど JAL のねこのナッツねちょっと美味しいかもしれない。なんだろうね、多分ナッツのこのミックスナッツでも多分ランクがあってピーナッツとかアーモンドばっか入ってるやつは多分安いんですけどマカダミアとか、カシューナッツとかばっか入ってるんですよ。美味しいです。多分ちょっとワンランク上な感じがしますね。はい、続いて前菜ですかね。めっちゃうまそうなんですけどカニも入ってるしイチジクも入っててすごいね。これはやっぱり機内食 JAL の方がいいかもしれないこだわってる感がすごいありますね。盛り付けもすごい綺麗だしすごいわ。刺身もありますね。ズワイガニとか
今これメニュー見たらロブスターですね。すげえな、うまそう。いただきます。どれも全て美味しいですね。ロンドンでね作って乗せてるとは思えないぐらいハイクオリティですね。あと久しぶりに和食なんで超美味しく感じます。嬉しい。これは美味しすぎて一瞬で完食してしまいました。いややっぱうまいね、久しぶりに食べると日本食って。それでメインの食事とご飯とお味噌汁が来ました。超うまそう。これメインはね豚の角煮とあと魚の西京焼きだったと思います。思ったより量ありますね。 ANA の機内食より量があるような気がする。はい、あと俵のこれですね、ご飯ですね。これいいですよね。はい、お味噌汁はネギのお味噌汁かな。漬物もうまそうです。ドリンクは冷たい緑茶にしました。綾鷹ですね。鮭の西京焼きですね。めっちゃ美味しい。味がすごい染みてて、あとねこの角煮も絶妙な味付けですね。はい、すごいベタもめしてますけど本当に美味しいわ。初めてね JAL のビジネスなんで興奮してるのもあるんですけど素晴らしいです。それで今食事も食べ終わって今からデザートね持ってきてくれるみたいなんですけど、自分が食べ終わってるのを見計らうと必ず CA さん来て下げますかとかね、お飲み物でどうですかってちゃんと聞いてくれますね。 JAL は全然早いなと思いましたね。デザート来ました。オレンジケーキかな。ちょっと正式名称はなんかベルガモットオレンジのポセットカラメルメレンゲとかいう長い名前のやつですけど、はいと、緑茶ですね。はい、もうお腹いっぱいですわ。はい、まだアメニティ開けてなかったんでちょっと見てみましょうか。これどこのブランドなんだろう。で今アメニティを全部出してみましたけど、この入れ物いいですね。他のことに使えそうですね。サイズ感がちょうどいい。で中に入ったのはちょっと今飛行機揺れてるんですけど、これ USB ケーブルが入ってたんですよ。これめっちゃ良くないですか。今までこんなの入ってるの見たことない。しかも JAL のやつですよ。これめっちゃ嬉しいな。あとは耳栓とかティッシュ、歯ブラシ、アイマスク。 JAL のねアイマスク自分大好きです。このゴムがこう幅広で痛くないんですよね。耳が痛くならないというか好きです。であとスマホ立てですかね。いやこれすごいでしょ。知らなかった。こういうのが入ってるのって助かります。ということでビジネスクラスのトイレです。普通ですね。エコノミーよりかは広いと思いますが、歯ブラシとかモンダミンとかありますね。はい、かなり綺麗ですよ。ということでデザートも食べ終わったんですが、追加で今ラーメンを頼みました。 JAL のビジネスクラスでしか食べれないやつですね。ANA のプラトンとほぼ一緒だと思います。動物性じゃない豚骨ラーメンみたいな。美味しい。スープはね若干薄いかなって感じはするんですけど、麺はめちゃくちゃ美味しいですね。生麺ですね。はい、ちょっとベッドをね今から作ろうと思います。すごい上等なマットレスがありますね。よく見たらエアウィーヴですね。めっちゃ嬉しい。
ことであれからちょっと寝てたんですが今起きました。でそんなにお腹は空いてないんですが頼んでしまいました。でポークカツサンド、もう全然クオリティがすごすぎますね。はい、お店レベルだと思います。しかもあったかいです。ちゃんとこんなに分厚いとんかつが入ってるカツサンドですね。超うまそう。であとグルテンフリーのチョコレートアイスを頼みました。はい、最高ですね。うまそう。食ってばっかだけどまだまだ食います。めちゃくちゃ美味しいです、このカツサンド。正直なんか ANA でもサンドイッチとかビジネスクラスであるんですけど、それよりももうレベルが違うわ。あったかいのともうちゃんとなんかちゃんとしてるって感じです。はい、駅弁とかで買うようなカツサンドみたいな感じでめっちゃうますぎて感動してます。このグルテンフリーのチョコレートアイスもめちゃくちゃ美味しい。ちゃんとしてる。濃厚でチョコのねパリパリのなんかつぶつぶも入ってて美味しいです。先ほどまで仮眠してたんですけどちょっと目が覚めたんで時間もったいないなと思って動画編集してました。で動画編集もちょっと一区切りついたというか飽きたんで、またねちょっと軽食を頼んでしまおうかなと思います。もう食べてばっかでね、もうこれやばいです。本当今回はもうでもリミッターをね解除してますから、もうめっちゃ食っちゃってますけど、帰国したら頑張って節制します。でね、なんかねこのロンドン便にあるね、なんだったっけな、なんかオムライスみたいなやつがあるんですよ。トマトジュースで炊き込んだうま玉卵丼、これがうまいらしいんで、はい、ちょっとこれを今頼みました。カレーもね捨てがたいんですけど、さっきラーメンとカツサンド食ったからな、ちょっと我慢しますか、とりあえずは。ということでこちらがオムライスみたいな卵丼なんですけど、すごいめちゃくちゃ量があった。こんなに大量にあるとは思わなかったな。ちっちゃいやつかなと思ったんですけど普通にでかいですねちょっと今機内が暗いんであれなんですけど、なんか若干天津飯みたいな感じですかね。めっちゃうまそうだわ。これもねめちゃくちゃ美味しいわ。やっぱりこの卵がねなんかちょっと天津飯みたいなこのあんみたいなのがかかってるんですよ。下はご飯がねこの枝豆とかが入ってるケチャップライスですね。チキンライスみたいなやつ、なんか不思議な組み合わせなんですけど美味しいです。はい、それで今、羽田空港まで残り2時間53分、距離だと2800キロかな。あと3時間ほどで、羽田空港に到着しちゃうんで、最後のね食事っていうのは、今回この JAL の便はないそうなんで、自分でアラカルトメニューから好きなものを注文してくださいっていうスタイルみたいです。なんで今和食セットとカレーを頼みました。はい、なんでほとんどねアラカルトメニューのものを全て食べた感じになると思います。それでこれが最後の、食事ですね。でご飯をカレーに変えてもらいました。うまそうっすね。ちゃんとらっきょうとか福神漬けもついてますね。で和食セットなんで、卵焼きとカレーの西京焼きって書いてありましたね。で煮物と味噌汁、冷たい緑茶を頼みました。はい、めちゃくちゃ美味しそうですね。これは最後味わって食べて、間もなくね到着ですね。
すが JAL ですね。カレーめちゃくちゃ美味しいです。最高ですね。もう機内で食べるクオリティとしてはもうダントツだと思います。こちらのカレーの西京焼きめちゃくちゃ美味しいです。あと卵焼きもめちゃくちゃうまいですね。うまいしか言ってないけど、はい、味付け最高です。これより着陸態勢に入ります。シートベルトを腰の低い位置でねじれ緩みのないようしっかりとお締めください。Also, please return your seat back. ということで、40分ぐらい装着で羽田空港に到着しました。あと景色が全然見れなかったんですけど、皆様、ただいま東京国際空港羽田に着陸いたしました。時刻は現在午前6時49分でございます。日増しに寒さが身にしみる頃となりました。皆様、旅のお疲れが出ませぬようお体を大切に今日も一日を元気でお過ごしください。今日もワンワードアライアンスメンバー日本航空とブリティッシュエアウェイズ、イベリア航空とのコードシェア便にご搭乗くださいまして誠にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ということで東京羽田空港到着しました。長かったけどめちゃくちゃ快適でした。食べ過ぎましたね。とりあえず入国審査します。飛行機が到着したスポットがめっちゃ遠いわ。イミグレまで結構こんな早い時間でも人いっぱいいるんですね、羽田空港。ということで改めまして日本入国完了いたしました。イギリスのロンドンからね直行便で、およそ13時間ぐらいかな、40分ぐらい装着になりましたんで、はい、非常に快適に、移動することができました。冒頭も言いましたけど今回初めてですねJAL の国際線の長距離、ビジネスクラスをねがっつり体験することができました。多分皆さんね、スーさんならもう JAL のビジネス乗ってるだろうと思ってる人もいると思うんですけど、意外とね乗ったことなくて今回すごいいい経験ができました。やっぱりね JAL の花形路線ということで食事サービス申し分なかったですね。めちゃくちゃ美味しかった。とても機内で提供しているものとは思えないぐらい気合入ってるなっていう風に思いましたね。あと意外と乗ってる方、外国人の方が多いのかなと思ってたんですけど、日本人の方も多く、特にビジネスクラスね乗ってました。私みたいにマイルで乗ってる人もいると思うし、現金で買うと60万円ぐらいするんでね、すごいやっぱ高いんでね、その分の価値はやっぱあるなと思いましたね。なかなか私もね一発で60万のチケットをやすやすと買える身分ではありませんので、今回乗られてる乗客の中でも私相当ね最下層の人間だったと思いますよ。やすやすとこう乗れないんでね、会社の出張で乗ってる人もいるとは思いますが、はい、素晴らしかったですね。日本航空大好きです。何でもかんでも尽くしてくれる感じで、あと丁寧ですね JAL の CA さんの方が。ロンドンから日本に来られるね外国人の方も一発目 JAL で来ると日本のおもてなしとか食事の素晴らしさとかそういうのも体験させるためにねJAL もすごい考えてやってるんだと思いますけど、あれはやっぱ自分がもし外国人の立場だったらすごい感動するんじゃないかなと思いました。座席もね直線でこう配置されてるんで、
相当足が、ね、私の身長でも先が届かないぐらいフルフラットで広く感じましたね。今回私は裏技というかハワイアン航空のマイルを買ってそれをアラスカに移行してそれを JAL の便で取るっていうねやり方をした、おかげでですね相当安く実際のところ3分の1以下ぐらいで、はい、体験することができました。安くはないですけど本来の価格からすればかなり安いということで、皆さんねそのマイル興味ある方とか頻繁にそういうのをやってるよっていう人は知ってるかと思いますが、知らない人もねぜひねこれもうちょっとキャンペーン狙ってですけどチャレンジしてみていただければと思います。とりあえずこれで今日はもう終わりなんで、早く着いたんでね早い新幹線で帰れますんで JAL さんありがとうございました。そして皆さん見ていただいてありがとうございました。今回のこのシリーズこれで終わります。ご視聴ありがとうございました。皆さんコメントと高評価よろしくお願いします。チャンネル登録もよろしくお願いします。それでは。